ごめんね。今日もちょっとつけでお願い。財布忘れちゃって。大丈夫よ。ちゃんと今までの分全部まとめて後で払うから。っていうかさ、妹の家族なんだから全部タダでいいよね。私はあんたの義理の姉。身内ってのはさ、こういう時にこそ助け合うもんなんじゃないよね。家族が増えることは嬉しいことだ。でも実際、義理の身内というのはやりにくいことがある。いくら身内といっても血のつながっていない相手を他人にするわけだから、ふとしたことで意見の違いや考え方の違い。いや、そんなものじゃなく、家族としての大きな派閥の違いのようなものが、やはりふとした時に大きく湧き上がり、それが理由でどちらかの家族が一方の家族を責めるような姿勢をとってしまい、またそれが理由で大きな恨みつらみを残すことがある。人は生まれた時点で家族という社会に出るということは一般的な常識であり、家族といえども相手にきちんと配慮して生活するということは身につけておかなければならない。これは常識だ。本当の家族でさえそうなのに、それが血のつながらない義理の家族となればなおさらのこと。人間関係が複雑になってしまうことはやはりあるものだ。俺の名前は橋本隆之。今年36歳になる。俺は今高級寿司屋を営んでおり、この店に来てくれる客足もだんだん増えていた。やっぱり自分の店を持つっていいな。一発の寿司職人になることを高校の頃から夢見始め、高校を卒業してすぐ修行に励み、自分のその夢だけを純粋に追う姿勢でこれまで一心不乱にやってきた。寿司職人になるにはその下積みが本当に大変である。なんだこの寿司の握り方は全然なっとらんじゃないか。ダメだ、全部やり直せ。はい、わかりました。すいません。おいおい、お前は5年もここでやってきてまだ寿司一つ握れねえのか。こんなボロボロとシャリがこぼれてしまう寿司なんか客に出せると思ってんのかお前。筋がまるでなってねえわ。もうやめちまったらどうだ。いや、大丈夫です。やります。お願いします。もう少し長い目で見ててください。お願いします。俺絶対一人前の寿司職人になりますから。とにかく初めの頃の俺はまるで寿司職人には向いておらず、俺を徹底的に仕込んでくれていた当時の先輩岡谷さんはとにかく厳しく俺を叩き上げてくれていた。何が何でもお前を立派な寿司職人にしてやる。そんな意気込みで最初は当たってくれていたのだが、でも俺の出来があんまり良くないものだからつい愚痴も多くなり、俺は彼を怒らせるばかりして、それでもとにかくしがみつく勢いでずっとやっていた。そしてそれからちょうど4年半が過ぎた頃、俺もようやく職人としての実力を発揮できるようになったのか、教えられることをどんどん吸収し始め、するべきことをした上で職人としての心得を持つこともでき、一発の寿司職人として寿司を握れるようになっていた。まあこれなら大丈夫だろう。岡谷さんは普段からあまり喋らない方で、どちらかというと朴訥とした印象が強く、それだけで少しこわもての容姿が引き立てられる上、一見怖いところもあるのだが、たまに接してくれるときはそんな風に俺を褒めることも多くなり、当初の自分の理想、俺を一発の寿司職人に仕立て上げるとしたその理想像にだんだん近づいていたのを喜んでくれていた。それまでずっと寿司職人として立ち上げていたその場所を俺に任せてくれることが多くなったのだ。これは本当に嬉しいことだった。あの人に俺は認められた。この思いがまず心に湧き立ち、彼に心底感謝するとともに、これからも彼の期待にちゃんと応えられるよう努力する上、自分が本来夢見ていた寿司職人としての道へ歩むべく、その頃からさらに全力で精進していったのだ。橋本、お前もそろそろ自分の店を持ちたいだろう。まあとりあえず一応お前も普通に寿司を握れるようにはなった。これからは自分の足で歩いて寿司職人としての道を極めていったらいい。
それまではまあここに落ち着いてたらいいけど、自分の店を持って自分の寿司を客に振る舞う、そんな寿司職人としての本業を営むことも覚えといたらいい。ある日、岡谷さんはいきなり俺にそう言ってくれたのだ。自分の店を持って自分が握った寿司を客に振る舞う。これはこの道に入るとき、俺が初めに夢見ていた理想像そのものだった。俺はこの世界で自分のフィールド、客と交流できる温かな店を持つこと。それが最大の夢だと信じ、その夢を実現させるために、これまでずっと精進してきていたのだ。そのことを岡谷さんはちゃんと汲んでくれていて、その夢を叶えるための努力をストレートに伝えてくれた上、何も不安に思わず、その夢に突き進んだらいい。そう言ってくれたのだと正直に感じることができていた。ありがとうございます。ありがとうございます。俺はとにかく嬉しかった。こんな人が自分のそばにいてくれること。そして俺の夢を一緒に見てくれて、それを自分の夢のように喜び励ましてくれること。彼のその存在は俺の人生において大きな力になってくれていた。それから10年間、俺はそこで修行をさらに積み上げ、33歳になった時、ようやく自分の店を持つことができたのだ。おめでとう。ありがとうございます、岡谷さん。岡谷さんは一人目の客としてうちの店に来てくれて、終始笑顔で俺の開店を喜んでくれた。感謝してもし尽くせない人が今ここにいること。そして長年の夢だった自分の店を今持つことができていること。人生に大きな土台を2つも持つことができ、俺のその後の生涯はまた大きく変わっていったのだ。そしてこの輝かしい土台にもう一つ、大きな喜びの土台を俺は持つことができた。これからは2人で一緒にやっていこう。ええ、高之さん。私も精一杯いい奥さんになるわ。そう、結婚だ。ゆり子と一緒にこれからはこの店を切り盛りしていこうと、2人で肩を寄せ合い誓い合って、一緒にずっと歩いて行ける明るい未来を想像していた。ゆり子と初めて会ったのはこの店だった。郊外に初めて構えた俺の小さな店だが、彼女はそこに常連客として来るようになり、いつの間にか気心知れた店主と客の関係になった上、気がつけばなんとなく交際がスタートしていた。ゆり子はとても優しい人で、誠実で、常識をきちんとわきまえた、それまで俺が出会ってきた女性の中で一番心を許せる人。そんな印象を初めから持っている人だったのだ。こういうのはインスピレーションでわかるもの。それから交際がスタートして約1年後、俺たちは婚約し、無事に結婚することができたのだ。彼女には一人、奈美子さんという姉がいたが、彼女は今仕事がとても忙しいようで、結婚式にも出席することができず、それからもずっと日本と外国を往来しながら仕事に精を出しているという。そう、彼女が勤めているのは外資系企業のようだった。お姉さん、式に出てくれなかったのは残念だったけど、でもそのうち店に来てくれるようになったらいいな。無論、この店にもまだ一度も来ていない。だから俺はふとした時にそうつぶやくこともあったのだが。まあ、お姉ちゃんは仕事で忙しいから。ゆり子は実の姉であるその美奈子さんがここへ来るのをなんとなく渋っているようで、そのうち、お姉ちゃんはここに来ない方がいいと思う。っていうか、来てほしくない。私、お姉ちゃんに会いたくないの。そんなことまで言うようになったのだ。どうしたんだよ。お姉さんと何か喧嘩でもしてるのか？その様子があまりに堅くなだったから、俺はついそう聞いてみた。するとゆり子は、そんなんじゃないけど、私、お姉ちゃんって昔から好きになれないのよね。そう言ってきて、その後、俺がお姉さんのことを何か話そうとするたび、もう聞きたくない。話したくないのよ。といった感じで、
顔を背けるようになってしまった。思えば、俺はこれまで一度もナミコさんに会っていない。ゆり子が電話で喋っているのは何度か聞いたことはあるが、面と向かって喋ったり、一緒にいたりしたことはこれまで本当に一度もなかった。まあ、こんなことは稀な状況かもしれないけれど、でもこんな形にある以上、俺はそろそろ近々自分のお姉さんでもあるそのナミコさんにちゃんと会っておきたいと、なんとなく気になり始めていた。そんな時、俺の店に転機が訪れた。本当ですか？岡谷さんが俺の店にまた来てくれて、その時、銀座の一等地に高級寿司屋を出してみないかといきなり言ってきてくれたのだ。でも岡谷さんはいつも決まってこういう話をしてくれるとき、ある程度話が煮詰まった状態で相談を持ちかけてくれる。つまり突拍子な話ではなく、俺の気持ちさえ決まればそれは実現するという段階で話を持ってきてくれるのだ。お前さえその気ならもう環境は整ってるし、店は1週間後でもオープンできるぞ。どうだ、やってみるか。相手は他の誰でもない岡谷さん。俺のことを高校卒業してからずっと世話してきてくれ、今後のことを思えばおそらく親よりも一緒に過ごす時間が多くなるかもしれない。そんな彼を前にして他人とは紡ぎ合えない、そんな信頼の土台を心に覚え、彼だから大丈夫。必ず安心して店を経営できる。俺は直感でそう信じてしまい、二つ返事で OK していた。なあ。よし、話は決まったな。じゃあ頼んだぞ。俺はもう天にも昇るほど嬉しかった。これまでずっと経営してきたこの郊外にある小さな店も良かったのだが、どうせやるなら一度はそういう店で働いてみたい。自分の腕が一体どこまで通用するのか。そんな挑戦を思う上でも、競合店がたくさん並んだそんなエリアで夢を追ってみるのも悪くない。でもいずれはまたこじんまりしている温かな店を持ち、そこでゆり子と二人、あるいは子供ができれば家族と共に細々とでもやっていけたらそれでいい。その夢も心の隅にはちゃんと置いていた。そして数週間後、やっぱり高級店ともなると客層も違えば内装も違うし、まるで今までに比べたら別世界に来たような感じだな。でも嬉しいね。こういうところで自分の実力を試せるなんて。本当ね。まさかこんな店を私たちが持てるなんて本当に驚きだわ。俺とゆり子は岡谷さんが勧めてくれたその高級寿司屋で今働いており、それまでとは全く違う環境で自分の実力を存分に発揮し、どこまでできるかはわからないけど、とにかく一生懸命寿司職人としての土台作りのため、そして何より客に喜んでもらうための空間作りに俺たちは奔走していた。ありがとうございました。さすが高級寿司屋ということもあり、客足はだんだん増えてきてくれ、その客層の幅も広く、俺たちの店はオープンしてから徐々に人気店になっていった。でもそんなある日のこと、今ここに店出してんだと、かなり派手な装いの女性が一人入ってきた。いらっしゃいませ。俺は普段客に接するように彼女に挨拶したが、彼女はそんな言葉を一切聞かず、いきなりカウンターに座り、ここの一番高いメニューどんどん出してくれないと言い、寿司の中でも高級なネタばかりを注文していった。そこへ奥から出てきたゆり子は、いらっしゃいま。お姉ちゃんと言ってしばらく驚いた顔をして彼女を見つめた。この人がお姉さん？俺も驚いた。何しろ彼女とまともに会ったのはこれが初めてだったから。それまで写真も昔のものや今のものでもちらっとしか見たことがなかったから、容姿をこう着飾られて来られると、それがお姉さんだとはほとんど気づかなかった。そういえば会うの初めてだったわね。妹のことよろしくね。てか、お寿司まだ？はい。
初対面なのにその感動はまるでなく、彼女はどんどん高い寿司を注文していき、それを全部平らげた。そして、いけない。ねえごめん、今日ちょっと財布忘れちゃってさ、ツケでお願いできる？今度来た時絶対払うから。いや、ツケですか？この店でいきなり初対面でツケでと言ってきたのは彼女が初めてだ。常連ならまだしも。そんなことを思っているうちに、じゃあねちょっとお姉ちゃん。ゆり子が呼び止める間もなく、そう言って彼女は帰っていった。しばらく顔を見合わせる俺たち。それからゆり子は俺に、ごめんね、お姉ちゃんってああいう人なの。でも安心して、絶対お金は払わせるから。そう言ってきた。でもナミコさんがその後自分からツケの金を払うことは一度もなかったのだ。それからというもの、ナミコさんは定期的にうちの店へ来るようになった。ゆり子は彼女を見るたび今にも突っかかりそうな勢いだったが、でもそこは店員と客の手前、思い切ったことはやはりできない。俺も義理の姉ながらなかなか強気には出られないでいた。ナミコさんはその辺のこともちゃんと察知していたのか、営業時間中に来て同じく営業時間中にすぐ退店し、ゆり子や俺と面と向かうのを避け続けていた。無論その間、彼女が注文するのは高いネタばかり。高級寿司屋で高いネタを注文するというのは、そこら辺の寿司屋で注文する場合とまるで違って、彼女の付け分の金額を類算すると、37万円。これだけの金額になっていた。もちろんこれまで営業中とはいえ、俺は何度か彼女に詰め寄った。でもその度彼女は、ごめんね、今日もちょっとツケでお願い。財布忘れちゃった。大丈夫よ。ちゃんと今までの分全部まとめて後で払うから。こんな決まり文句を何度も吐き捨て、やがて、っていうかさ、妹の家族なんだから全部タダでいいよね。私はあんたの義理の姉。身内ってのはさ、こういう時にこそ助け合うもんなんじゃないよね。と、自分の欲求をご利用しするまでになっていたのだ。その後、彼女に何を言ってものれんに腕押し。ゆり子も当然、プライベートではナミコさんに突っかかり、人としての義務をちゃんと果たしなさいよ。なんて当たり前のことを何度も言うのだが、ナミコさんはそれでもヘラヘラしたまま一向に動かず、結局自分が言った。身内なんだからいいじゃない。あんたたちが私の食べた分立て替えといてよ。というその要求だけを押し通すようになり、以降この店に彼女の方から来るとき以外は全く連絡も途絶えがちになってしまった。あの人一体何なんだよ本当。彼女が初めて店に来た時から今までを思い、ゆり子が言っていたことがようやく俺にも身に染みて分かってきた。あんなお姉さんならいない方がいい。そうまで思えてしまうほどの彼女の奔放ぶりは、それからも変わる兆しを一切見せない。そして店がオープンしてから数ヶ月後のことだった。俺たちにまた新しいステップがやってきた。わかりました。じゃあそこで今後やっていきたいと思います。ありがとうございます。ですが、あのことにつきましては、お前のお姉さんのことか。心配すんな。すぐに片付くよ、そんなこと。それよりもう少し準備がいるから、お前は今の店をとりあえずやっててくれ。そのうち迎えをよこすから。岡谷さんが久しぶりにうちの店を訪れ、実は前々から相談していた新しい店のことで、今回その報告をしに来てくれたのだ。高級寿司屋で働くのは夢だったけど、でも実際やってみて、どうも俺とゆり子の肌には合わない。そのあたりのことは岡谷さんもおのずと気づいてくれていたようで、そのことを相談した上、今の寿司屋を岡谷さんの経営しているチェーン店に委ねる傍ら、その見返りとして俺には全く新しい店舗、今度はずっと俺が経営していける店を持つ。そんな形に話は落ち着いたのだ。それから数日後、またいつものように美奈子さんがうちの店にやってきた。そして
いつものように高いネタをじゃんじゃん注文した後、やっぱ美味しいわね、ここ。あ、今日もつけでお願いね。と言ったその瞬間、お客さん、じゃあつけやってないんですよ。この店を利用するお客様にはちゃんと説明してるはずですけどね。その辺知らなかったんですか？まあ、これまで無銭飲食を何度も繰り返してきてくれましたね。私も少し仕事で忙しかったので、そのあたりのことまで管理できていなかったのもありますが、今日は払ってもらいますよ。これまであなたが無銭飲食してきた総額分、37万円きっかり、ここで耳を揃えて払ってもらいましょう。岡谷さんがここぞとばかりに奥から出てきて、奈美子さんに向かい強い口調でそう言った。どういうことよ。ここあんたたちの店じゃなかったの？何度もそのことを言おうと思ってたんですけど、お姉さん食べるだけ食べたらすぐ帰っちゃいましたからね。言いそびれてました。実はここ僕たちの店じゃないんですよ。ここにおられる岡谷さんが経営している店なんです。僕たちはこの店を任される形でやってただけで、だからお姉さんが食べてきた総額分のツケは全部岡谷さんに行くことになります。ちなみに僕たちが経営する店は今度こそ新しく郊外に立つことになりましたよ。は？俺が以前修行時代に働いていたあの寿司屋は、実は岡谷さんの父親が経営していた店。岡谷さんはその後を継ぎ、今や都内にいくつもの店舗を抱える大手飲食店の社長をしている。寿司屋だけじゃなく他の飲食店も経営する傍ら、なかなか忙しく飛び回る毎日だったらしい。そんな彼に目をつけられたのだから、自業自得とはいえお姉さんだってひとたまりもない。さあどうぞこちらへ。向こうで払っていただきましょう。ちょっと待ってよ。それからお姉さんはすぐ別室へ連れて行かれ、そこでこっぴどく何人もの従業員に絞り上げられた後、今までのツケの総額分37万円を側近の形でその場で払ったという。そしてそれから数ヶ月後、俺とゆり子は郊外にある新しい寿司屋で働いている。この店は高級寿司屋ではなく、ややこじんまりとした小さな店だけど、お客さんとの交流は変わらず大事にすることができ、また小ぶりで温かな空気が流れている分、俺たちにもお客様にも家の外にあるもう一つのくつろげる空間として喜ばれ、客足も次第に増えていくようになってくれた。お姉さんはよっぽどあの時のことが聞いたのか、俺たちの店にはもう来ないようになり、連絡もやはり途絶えがちで、今ではゆり子と会うのがなんとなく罰が悪いといった調子で自分から避けるようになっている。でもまあ、これを機会にお姉さんにもちゃんと反省してもらい、人としての常識をきちんとわきまえた上、今度は本当の身内として向き合えたら。俺は心密かにそう考えていた。家族が増えることは嬉しいこと。でも血のつながらない相手と関係を結ぶのは難しい。でもだからこそ、お互いに愛し合い、支え合えれば問題ない。その言葉を人生において本気で信じられる姿勢を持ちたい。そのためには常識をわきまえ、たとえ家族でも相手のことを十分思いやれる自分にとっての成長が必要だ。俺はこれまでの様々なエピソードを通し、そのあたりのことを少し学んだ気がした。いかがでしたか？チャンネル登録をしていただくことで今後の制作の励みになります。また次の動画でお会いしましょう。最後までご視聴ありがとうございました。